皆さんこんにちは。相変わらず旅に出られない状態が続いております。そのような状態の中で皆様のモチベーションを上げるべく世界の来魚のお話をする世界来魚機構、今回はタイランドの来魚事情についてお話ししたいと思います。まずはじめにタイランドの来魚フィールドとしての歴史からお話しします。タイは日本人にとって来魚釣り場として認識された歴史というのは結構古くて、作家の海光さんが昭和50年代にレッドスネークヘッドのお話をすでにしていたぐらいです。さらにレッドスネークヘッドを釣るガイドを展開しているシゲさんも2002年とかに初めてお会いしたので、この動画をアップしている2021年から20年くらいやっているわけですし、海外来魚ゲームフィールドとして認識されている歴史というのは本当に古いですよね。最近ではマレーシアがゲームフィッシュフィールドとして来魚釣りを奨励したりしていますが、歴史としてはタイの方が先を行っていたという感じですね。次にタイランドでの主な来魚のターゲットについてお話ししていきます。まず結論から言うと、日本でおなじみの来魚ターゲットカムルチーはいません。ライヒーも同じ東南アジアのフィリピンやベトナムではその存在を聞くことはありますが、タイランドの方ではほとんど聞いたことがありません。その中で一番人気のターゲットはチャドウと呼ばれるレッドスネークヘッドになります。ただかなり広い範囲からペラルアーを使ってボートで誘うという釣りとなり、カムルチーのフロッグゲームをしている人からすると別の釣りという印象があるかもしれません。対談で新野美さんがフロッグで狙っているとおっしゃっていますが、常人には非常に難しいです。ですから姿形はカムルチーに似ていますが、あまり興味が湧かないというのをカムルチー小賀さんとかもおっしゃっていました。私自身、人の生活の身近な場所、おかっぱり、生態系の延長を使わないというこの3つが揃った釣りにこだわっているので、あまり積極的にレッドスネークヘッドを追っているということがないというのが現状です。が調べていくと、タイの中でおかっぱりの水路で釣っているという情報も聞かれますし、3年前に鯉釣りガイドをしたタイのアングラ AK さんがチャドウがおかっぱりで釣れる場所に案内するよというような話をしてくれるので、今の状況が緩和されたら行ってみたいなというふうに思っています。そしてもう一つのターゲットがプラーチョンです。こちらはボートを使わないおかっぱりでも狙えますし、日本のライオゲームのようなフロックゲームも普通に楽しめます。そんな感じでカムルチーやライヒのようなゲーム性となります。イレギュラーな釣り方でしたが、私自身も人の生活が身近にある民家の脇を流れる水路で釣りました。現地では浮き草の水路でフロックを投げるアングラーも見ました。ただプラーチョンはカムルチーやレッドスネークヘッドに比べると小型ですし、体色も地味なのでいまいち主役になりきれてないという感じはします。釣りのターゲットとしてはこの2種類が中心となりますが、他にも竹石さんとの対談で紹介していただいたコブラスネークヘッドもいますが、これは個体数が少ないのと釣れる確率の低さで、タイランドで本命でターゲットにするには非常に難しいです。その他の種類も報告はされていますが、意外と身近な場所で釣れるというケースと、自然が残る秘境で入り込んで釣ったという両極端なケースに分かれます。まだこれらは確立されていないので、メインターゲットと考えるのは難しいです。では次にフィールドの環境についてお話ししていきます。タイの平地は地平線が続いており、水が止まっている水路が多く、見た感じは佐賀平野とか昔の海女群を思い出させます。ただ淡水魚を食べるという文化が根強く、魚の個体数というのは非常に少ないです。以前シゲさんが、日本のアングラの方が日本のライオ釣りみたいなノリでライオが釣りたいというリクエストにお答えして、いろいろ開拓したことがあるそうです。それで意外と人の生活の身近な水路のところで両型が釣れるみたいな、そういう場所を発見したらしいんですけども、
よし見つけたと思ったらそこが実は私有地だったみたいな、そのような感じでなかなか野生の個体でいい魚が釣れるという場所は少ないみたいです。そんな感じで見た目やライギョを釣るポテンシャルというのはかなりいいんですが、人的プレッシャーによって本当にいい釣りをするのは難しいというのが現状になっています。ちなみに過去の動画で私が木登り魚を釣っているシーンがありますが、日本にあるような精密な小型の針がないので地元の子供は釣れていないようでした。このように釣られずに食べられたりしない魚種というのはたくさんの個体数を確認できます。さらにタイの街中にあるルンピニー公園では国王の持ち主なので自由に釣りができないという場所なので、コンディションがいいプラーチョンやいろいろなナマズ、テラピアがたくさんいました。人による捕獲のプレッシャーがなければ在来種も外来種もかなり豊富になる、土地が持つポテンシャルがあるというのを感じました。さらに野生のオオトカゲは保護動物ということでルンビニ公園にたくさんいます。実は保護されているのは公園だけではなく国の中すべてなので、都会の水路とかレストランの横を流れる川とかで普通に見られます。昔は普通に食べられていたみたいで、魚だけではなく爬虫類も人的プレッシャーが薄れるとしっかりと繁殖する土地が持つ力というのがあります。ここで補足です。タイはレジャーとして釣り堀が確立していてライギョも釣れますが、東南アジアや南米のいろいろな種類のフィッシュイーターが入れられていて、ライギョだけがメインというわけではありませんし、ネイティブライギョのお話をしたかったので釣り堀のお話は省略いたしました。最後にインフラ事情についてお話しします。現在はコロナの影響でほとんどの飛行機が止まってしまっていますが、平時ならばレガシーキャリアのタイ航空以外にも LCC がたくさん飛んでいて非常に行きやすいです。空港はスワンナプームとドンムアンの2つがあり、 LCC はドンムアンの方に行くのですが、そこからだとスワンナプーム空港よりも町までのアクセスが悪いみたいな言い方をされる場合もありますけども、シゲさんはそちらの方が迎えに行きやすいみたいなことを言っていましたので、ガイドをお願いしてタイで調航するという場合には LCC でも気兼ねなく行くことができる状態です。さらにレガシーキャリアの方でも LCC の方でも深夜便というのが飛んでいるので、時間を有効に使って調航することができます。私の場合仕事をしっかりしたその日の夜中に出て飛行機の中で寝て、早朝に迎えに来てもらってその日と次の日丸1日釣りや自然観察をして夜中の便で帰ったので、2日の休みで30時間以上釣りができるということができました。この日程だとしげさんにお支払いするガイド代も2日分で済みますし、内容としては非常に濃いものとなりました。ちなみにアマゾンの釣りだと雨季になってしまうと水が多くなりすぎてしまってどこに魚がいるのかわからない状態になるので、ベストシーズンは乾季だというふうに言われていますけども、東南アジアの街中調航をする場合は雨季になった方が魚の活性が上がったりします。でこの雨季なんですけども、逆にチケット代が下がったりして安く行けますので、そういった面でもタイランドのライギョ釣りというのはいろいろありがたいなというふうに思います。そして香港と比べると空港の方々もかなり親切です。こんな感じで飛行機は申し分ないのですが、香港や台湾のような地下鉄網が発達しているとかそのようなインフラの部分はないので、飛行機から降りてからはしげさんのようなガイドを雇うとかハイヤーを予約しておくとかタクシーと交渉するとかそのような形で調航するというのがおすすめです。ということで日本人にとってもライギョ釣り場としての歴史が古いタイランドのライギョ釣り事情についてお話ししてみました。タイランドは非常に行きやすくて飛行機も豊富にあって食べ物も美味しくてフィールドも面白くて人も優しくて本当にアングラーにとっては最高の国なんですけども、今のこの状況によってなかなか行けないという状況になっています。
AK さんのところにも行きたいですし、シゲさんにも会いたいですし、本当に今の状況が収まってまたタイに自由に生きるようになりたいですね。平常に戻ったらまたタイランドに行って皆様にその様子をお伝えできたらなというふうに思っています。